よっしゃ。よっしゃ。よっしゃ、いい山ごヒレがまん丸だし、いかにも放流されましたって感じだけど、まあでも解禁1匹目、めちゃくちゃ嬉しい。よいしょ。やったー。いや、やっとるわ、別に。嬉しいね。ありがとう。じゃあね。よっしゃ。ありがとう、イワナ。いや、さっき散々下流で放流のアマゴ釣ったけど、天然のイワナはまた格別だわ。いただきます。うまっ。焼き味噌を
あ、美味しい。